野村克也、本当に657本も、ホームランを打っているのか。歴代通算本塁打記録1位の、大貞治に次ぐ2位の657本もの本塁打を、打ったとされている野村克也、実動26年間で平均して、毎年25本の計算だが、そんなことが可能なのだろうか。そこで、野村氏の成績を、振り返ってみることにする。キャッチャーやったんやろ、そんな打てるわけないやん。名将なのは認めるが、選手時代は知らんからな、経歴詐称あるで、ニヤニヤ。野む19、0本。野む27本。このペースでは無理やろ。しかもテスト制での入団、アンドブルペン捕手を増やすためやからな、あと数年で首切られるでこれ。野む21、30本。うん。ちょっと様子が、おかしくなってきましたね。まだひいきにいたら、絶叫レベルよ、こっから落ちぶれる奴はたくさんおる。野む22、21本。無理無理。野む24、29本。無理無理。野む25、29本。30本連発ならまだしも、20本ギリギリやないか、やはり無理やろ。野む26、44本。普通にすごいんだよな。引くぐらい打つやんけ。だんだん、無理じゃなくなってきたのくさ。野む27、52本。消え。野む28、41本。かっこ、いけそうとは言えない。かっこ、あれ、余裕やないか。野む、29、42本。これいくやん。657本ぐらい打つやろこれ。すごすぎるやろ。野む30、34本。30で衰えが見えてきたな、無理や。40本打ってないな、よし、おいや。野む31、35本。野む32、38本。あと数年で引退やろ、無理無理、震え。キャッチャーなんやろ、なんでこんなずっと打ってんねん。野む33、22本。ああ、22まで衰えたか、500がせいぜいかな。今度こそ衰えが、はっきりしたやろ、震え声。お疲れさんやで。野む34、42本。は。これは無理、は、倍増。レジェンドあるある、謎の全盛期並みの復活。野む35、29本。野む36、35本。レジェンド。微妙に無理そう、無理や、願望。野む37、28本。すごいけど、あと150近く、無理、確信。野む38、12本。今度こそ終わりやね。600打って切りよく、引退やね。終わったな、確信。野む39、28本。わー。なんやこのドドの復活。野む40、10本。行きました。さすがに、もうあかんやろうな。イタチの最後ってやったか。野む41、16本。また微妙に復活しとる。もうダメですね。野む42、3本。あれ、もう645も打ってるんか。あと2本打って引退やろ。野む43、5本。こいつキャッチャーやのに、何年やんねん。野む44、4本、計657本。40代の無でも、今のレギュラー捕手より、パンチ力あるんやないの、凄すぎうち。こんなの無でも、最後は追いに勝てんのやな、お疲れさんやで。結論、野村克也は本当に657本打っていた。39から引退までで、66本とかどうなっとるんや。さすがに後半は、一塁手とか DH やろ、震え声。言うの忘れてたが、野む32、38本、高知県民、野む34、42本、監督県民、やったわ。早く言えよ。バケモン定期。こんなバケモンが、大谷長島はひまわり、私は月見草、なんて言ってたんか。自称雑草みたいなもんよな。月見草、長島よりさよなら弾多い。月見草は綺麗に咲いても、誰も見てくれないという意味やで。こっから監督としても、活躍するんやから、そら伝説になるわ。